ちは、受験情報チャンネルのブラック先生です。今日の日付が22年の、6月の20日です、昨日の動画と続けて、録画をしています。で、昨日までの動画は、偏差値52ぐらいから、55、6、ぐらいまで上げられるとこんな形で違うよねっていう動画、何回かに分けて、お送りしてきましたで、今日からお送りするのが、今度は偏差値55ぐらい今取れてるよっていうお子さんが偏差値58ぐらいまでの高校が狙えるところまで頑張ったら、3年後の大学入試、大学進学の時に、どんな感じで違うのっていうところをお話ししていこうと思います。で、そのサンプルとして、取り上げるのが、今日取り上げるのが偏差値55の方だと創価高校で、見ていきますと、これが今年22年度の、進路状況です。で、目星大学というと、一番頑張った子になるんですかね。で、埼玉大学の2人、あとは愛媛大学の1人っていう国立大学が3人っていうところになってきます。で、その下っていう形で見ていくと、総計はないんですよねですので、総計なしでその下で、G マーチに受かれば上位層だよねっていうところで、見ていくと青山の6人、その次で出てきそうなのが、だいぶないですかね。中央の2人、明治がありましたよね。明治が3人、立教、これはあいうえお順でもない感じですかね。立教も見当たらない感じですね。もしかしたら目がもう老眼なので見つけられないのかもしれないです。で、見つけたらちょっとそこはチェックしてください。で、人数の多いところ見ていくと、ここですね。選手、日東駒線の選手、あるいは日大もどっかにありました。日大が46人、ここもだいぶ多いですよね。ですので日駒だと、日大選手、あるいは駒沢がここに10人っていう形でいますので、日駒だとこの辺がボリューム層で、そっから、下だと大東亜で東洋の43人、ここはまあ地元から通いやすいっていうところもありますし、だいぶボリューム層、あとは地元の文教大学、あとは帝京の14人、国士舘がどっかにありましたね、11人っていう形で、この辺にだいぶボリューム層がありますので、この辺では止まりたい。で、そこよりもサボってしまって、そこに手が届かないとなると、最悪の最悪は専門学校の59人、こちらになってしまう。あるいは、これは、勉強が嫌だからとか、勉強しなかったから就職っていうことではないのかもしれないですけれども、別の道で就職っていうことも考えなければならないっていう感じの高校になってきます。で、こちらをですね、入学時の偏差値で3頑張って58、ここまで上げるとですね、一つの例で春日部東高校を持ってきました。こちらが偏差値58です。こちらは普通科の偏差値が58で、もう一つ人文科があるんですけれども、そちらは一クラスだけで、進学先はそれぞれ分けて発表されていないので、ここに出てくる数字は2つが混ざった数字っていうことになってきます。で、目を引くのがですね、国立大学の、合格人数がそこそこいてですね、毎年20人ぐらいずつ、24、27、26っていう形で、この年はちょっと少なくて7人っていうところですけれども、そこそこ上位層で頑張ってるお子さんは国立を目指していくよねっていうところ。
プラスですね、総計がまあ出たり出なかったりですけれども、今年のか、数字でいくと、可燃度の1人を加えて3人というところですので、去年は可燃度加えて6人で30年だと7人という形で、上位層が総計に入っていく。で、理科大今年は7人、まあ、毎年5、6人から平成の29年が多かったんですかね、理科大、そんな形です。で、明星立法中、G マーチですかのところなんですけれども、そこがここまでにまとめられている感じですかね。そうすると30、まあ、60人70人ここにどさっといますので、春日部東高校はまあ課題が多くて、だいぶ厳しい学校だよっていうところの噂は聞こえてきますけれども、偏差値58で入って、まあ、お尻を叩かれ叩かれ頑張っていく中で、まあ、G マーチにこのぐらい入っていければ頑張った甲斐があるんじゃないのかなっていう気がしています。で、どさっといるボリューム層がこの辺なんですよね。そうすると國學院、日大、東洋、駒澤、専修、独協、文教、この辺になってきますので、この辺ではまあ注意で、しっかりついていくことができれば、この辺ではしっかり止まるよね、まあ、日東駒線で止まれば、まあ OK っていう形の、高校選びになってくると思います。あとは上位を狙ってどこまで頑張れるのかっていう、高校だと思います。で、もう一つのサンプルとして、越谷南高校、こちらの普通科が、偏差値58です、この間取り上げた、外国語科よりも偏差値が上の高校っていう形になります。で、こちらは春日部東高校ほどですね、厳しいよとか課題がいっぱい出るよっていうお話はあんまり聞こえてこないんですけれども、そういった意味でちょっと2つのタイプ別で、サンプルとして持ってきたんですけれども、それでも国公立大学の合格12人っていうところと、あとはですね、こちらがまあレベル帯別の表で出ているのでこちらの方が見やすいと思うんですが、早稲田が1人っていうところで、どうですかね、まあ、お尻を叩いた叩いて、伸ばして伸ばして、この3人っていうところと、まあそれなりにっていうところで1人って考えれば、まあ、その高校を選ぶときに厳しいところは嫌だよっていう考えもありますし、それだけ厳しくやってくれるんだったら そこで3年間頑張ろうっていう考え方もあるかと思います。で、人数の多いところとしては、まあ、G マーチ先に見ましょうか。 G マーチ、まあ、理科大も含めてなんですけれども51人ですので、若干春日部東高校よりは、人数的には見劣りするのかな、まあ、そこが教育方針 のところなのかなっていう気がします。で、ボリューム層的には、日東駒線の122人で、あとはこの中堅大学って書いてある、國學院等々を含むところですね、ここが118人っていうところになってきますので、まあ普通についていければこの辺では止まりたいよね。で、そこからまあちょっと失敗しちゃった、ちょっと遊びすぎちゃった、ちょっとまああんまり思うように勉強しなかった3年間だとしても、ここに116人っていうところで大東亜帝国が、抑えていますので、ここでしっかり最悪でもここだよねっていうところで、まあ普通についていければ日東駒線あるいはその下の中堅大次第っていうところで止まれるんじゃないのかな、あとは頑張り次第っていうところになってくる高校だと思います。で、一番最初に戻って創価高校のこの偏差値55っていうところにまた帰ってきてみると、日東駒線で、まあ、10人、国士舘で11人、
このぐらいの日大で46人、東洋で43人というところになってきますので、3年後を考えたときにここで入るところ、入学の時の偏差値3っていうのが、行ける大学のレベルが上がる下がるっていう部分もありますけれども、なんていうんですか、東洋なら東洋に行きたいよって思った時に、行ける安全性というか行ける可能性というかそういうのが、ぐんと上がるんじゃないのかなっていう気がしています。ですので、高望みをすれば高望みをするというところで、国立の上位なのか、あるいは早慶なのかっていうところで上を見ればキリはないところではあるんですけれども、偏差値55から58の3つ上げるだけで、中堅大学の東洋ですとか、その辺駒沢ですとか、その辺を狙うときに、55からだと本当に上位の数名、10人とかその辺しか行けないところが、入学時にちょっと頑張って上を目指しておくことによってそこへ行ける可能性っていうのはだいぶ上がる。で、そこに行けなかったとしても、その少し下で止まる可能性っていうのはだいぶ上がるよねっていうところが見えてくると思いますので、ぜひこの半年間ですね、今偏差値55ぐらいのお子さんは、この3つぐらいを上げていただくことによってだいぶ変わってくるよっていうところを頭の片隅に入れていただいて、で半年間頑張っていただければなと思います。で、明日の動画は、その時に併願先として、58ぐらいで、確約が取れそうな、私立高校の進学先を見つけてきてまたお話ししようと思います。ぜひチャンネル登録していただいてまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。